動いた。動いた。おお、大丈夫か。逆立ちしてる。大丈夫か。大丈夫か。すぎすぎ。すげえ。よし。頑張った。ああ、ちょっと早くない？なんか今8時だよね。向き変わった。変わった。緑色なのに。これ葉っぱじゃねえ。羽か。羽が広がるか。前は羽広がらなかったんだよね。そうなの？湘南台の時。これ何ゼミなのか。クマゼミなの。いや違うんじゃねえ。クマゼミもっとでかいべ。じゃあブラジルか。動いたね。よく気づいたね。ほっといたけん。ほっといてから。うん。さっき白かったけど。すごい。何ゼミだろう。ここか茶色になる。茶色になったらブラゼミ。白になったらクマ。